これは、5年ほど前からの話です。当時、私は不老者でした。東京の中央公園で縄張り争いに敗れて、危うく殺されかけ、追放された後各地を転々とし、最後に近畿地方の、とある山中の神社の廃墟に住まうようになりました。麓に降りては、何でも屋と称して里の人の手伝いをし、手間賃をいただいて食いつなぐ身の上でした。その生活の中で一番恐ろしかったのは、人間です。何でも屋です。何か御用はございませんか?と言っただけで、いきなり猟銃を向けられたこともございます。一度弾を込めたまま、人間に向けてみたかったんだ。ほらよ。と、口止め料まがいの大金、恐怖におののいた代金は1万円でした。お渡されましたね。付近を走る暴走族に。お前に人権はねえ。と追い回され、棒切れで叩かれた挙句、足が折れたこともございます。その時は、よく手伝いに行く代わりに野菜を分けていただいてた農家の方が、様子を見に来てくださり、危うく歩けずに餓死するところを救われ、病院にかかる代金まで持っていただきました。その農家の方からは、様々な恩を受けました。手に職はあった方がいい。うちじゃ雇ってやれないから、せめて作物を育ててみて。そのようにおっしゃり、いろいろな苗や種を分けていただきました。荒れた境内の砂利を少し避けて、硬い土を耕し、近くの川から下手くそな水路を引いて引き入れ、ちょっとした農園を作るに至りました。ある時、何度かに分けて訪れた茶髪の廃墟探検の人たちに、この農園は大量の除草剤をまかれて、全滅させられました。私はこういう団体が来るたび、暴走族の一件を思い出して隠れるようにしていたのですが、この時ほど、角材でも持って殺してやりたいと思ったことはございません。そこでの生活は、どなたかから恩を受け、それをどなたかに奪われることの繰り返しでした。こうした生活をしていると、不思議と心が澄んできます。所詮人間は悪徳の持ち主ばかりだ、と悟るのです。そして、徳の高く優しい人たちに憧れるようになります。そういう風になってくると、別に幽霊を見ても必要以上に怖くなくなります。実はこの神社、社務所に本当に幽霊が出たんです。髪がボサボサで、白着物に火ばかまの女性でした。生活し始めの頃に気づき、以来怯えて社務所には近づかず、物置小屋で暮らしておりました。しかし、悟ってしまった頃から、頻繁に社務所に出入りするようになり、大工の親方とも知り合い、古くなった工具を分けてもらった4年前、仕事を覚えてみるついでに、社務所の修理を始めました。出て行け、たたり殺すぞ。って具合に睨まれましたよ。何度かちびりました。でもね、修理をして雑巾がけをしていくうちに、だんだん付き合い方を覚えました。まず、必要以上にうるさくしない。次に、神さんじゃなくて、その人に挨拶をしてから入り、出る時も挨拶して出る。社務所が綺麗になる頃には、幽霊のお嬢さんは出てきても、穏やかな表情をするようになりました。たまにサラサラ音が聞こえたような聞こえてないような時は、決まって髪を口で吸ってる。2年前、前に私の足を折った暴走族が、また境内へと上がってきましてね。私、逃げ切れずに捕まって、袋叩きにされました。頭も殴られてグワングワン言ってましてね。足なんか痙攣してて、立ち上がって逃げようにもすぐ転ぶ。深夜の話なんで、昼間よりもっと助けも望めず、小屋網子さんのお仲間になるなと思いました。若者たちはヘラヘラと笑っているし、私がもう命の限界に近いなんて理解もしてないようでした。すると驚いたことに、境内を駆け上がってくる足音がするじゃないですか。暴走族たちも、私を殺そうとする手を休めてそちらを見ました。すると、麓の危ない猟銃持ちのおじさんがやってきて、いきなり銃を暴走族たちに向けるじゃありませんか。しかも発砲したんですよ。わざと外したようですがね。暴走族が慌てて逃げ出したのを見て、私、意識を失いました。病院で目を覚ました後、見舞いにやってきたおじさん。聞けば、巫女の幽霊に夢の中で脅かされ、飛び起きたら目の前に血走った目をした巫女の幽霊がいた。なんて肝の縮まる思いをしたそうで。幽霊撃つために取った銃も、重傷で殴りつけても、そやす通りだったそうですよ。あまりの怖さに逃げ出したら、追っかけられて神社まで追い立てられたと。だから私ね、実はあの廃墟に巫女の幽霊が出るんだよ。
って切り出して、社務所の修理と、巫女の幽霊が怖くなくなったとこまで話してやったんです。そしたらおじさん。そりゃあんた、幽霊と内縁の夫婦になってるよ。と真顔で。退院して真っ先にお礼しましたよ。以来ちょっと生活苦しくても、巫女さんのために一膳のご飯用意してね。嫁の飯も用意できないんじゃ男二人ますし。多分あれはただの夢ですが、巫女さんと何度も一晩中むさぼり合った。祝言もあげましたよ。神主もいない神社ですが、まあ神前結婚の気分でね。一年前、この神社の廃墟を含む山の所有者って方がやってらっしゃいましてね。もともとはこの神社の神主の一族だって話してらっしゃいました。この神社、別に霊言新たかでもないし、歴史的に由緒あるわけでもなし。終戦後の神道の混乱期に神主不在となって以来、荒れ放題だったとか。ところが、みすぼらしいのは同じでも、神社がすっかり生気溢れてることに感激したって泣き出しましてね。私に、神社のある山と、麓の農地をくださったんです。どうせ二束三文の土地なら、活用してくれる人に持っててほしいってね。農地は、良くしてくれた農家の方に安く貸し出し、私は今東京に出稼ぎに出てます。なかなか家には戻れんので、嫁が夢に出てくることが多いですが。いつかこっちもくたばって、その後ずっと一緒にいれるんだから、我慢してもらわないと。今は金を貯めて、私らが死後暮らすあの神社をもっとちゃんと修繕し、もう一度ちゃんと、神社として神主を迎えられる状態にしないといけない。面白い人生ですね。無一文から山の所有者になるなんて。せっかく巫女さんとも遺言をもらったんだから、出稼ぎしないでなんとか自給自足の神主として修行したら、他人から感謝され尊敬される人になれればもっといいのだけれど。そこまで達観はできないです。人間の汚い部分随分と見てきましたから。悟ってはいても聖人とかの悟り方じゃない。だから、徳の高い人に憧れるんですよ。それに対相続物でね、夢かうつつかいまでもよくわかりませんが、嫁との夜のほにゃららが楽しみでならんのです。死んだ後なら嫁と子供作れるんだろうかとか、本気でそんなこと考えてるくらいの俗物です。鬼人変人の類、幽霊の嫁さん持ってる自称神主になら慣れても、徳の高い立派な神主は荷が重い。だから、私は生涯かけて、神社本庁に登録された神社にしたいんですよ。こういうとこの修繕費は軽く数億すっ飛んでくんで、人間一人の夢にしちゃ、これでもだいぶでっかすぎます。そのために大工やってるんですがね、お宮の仕事にも混ぜてもらって、材料費だけ揃えたら、あとは自分で直しちゃろうと。十分得のある願い、情熱だと思いますよ。しかし自力ではなく他力を引きつけられれば実現は早いでしょう。あなたは虐げれた。これは大事な試練でした。捨てる神あれば拾う神あり落ちで生きていらっしゃる。見ていないようで誰かが見ています。まして巫女さんも神さんもついているじゃありませんか。見入られてるだけじゃね。その色欲すら神仏は利用して、あなたを選んだのかもしれませんよ。神蘭の見た女房の夢。修行する人間が前世からの報いで、たとえ女性を抱くことがあっても、私、観音が玉のような女性の姿となって抱かれてあげよう。そして、一生の間私がその仏道者の身をよく包み守り、臨終には導いて極楽に生まれさせてあげよう。お二人の話を総合してみると、ひょっとしたら神社再建のために選ばれたのかもしれないという気にもなりました。もし見入られたり利用されていたりしても後悔はないですけど、幸せですから、